はい、どうも皆さん、けじおです。ということで今回もかな、はい、本編の方進めていきたいと思います。もうね、新しいやつが来たので、まあ早足でっていうとちょっとあれなんやけど、まあ楽しみなんでね、次のやつが、まあ進めていこうかなと思います。お知らせは割とあるので、まずそっちから見ていきましょう。まあそうですね、メンテナンスが終わったやつとか、遠征とか、そうで新章が来たっていうやつとか、あとはまあせね、連合討伐戦が始まってるとか、そういうやつが来てますね。まあ終了のお知らせ、連合討伐戦のアップデート、第6回連合討伐戦の開始、イベント遠征イベントの開催、イベントガチャの開始、新規部署の追加、イベント復刻限定ガチャの開始、討伐戦チケットガチャ限定新規部署の追加ということで、討伐戦チケットのガチャに星5の三月さんが追加されました。不具合修正、凍結不要がスキル攻撃妨害解除で解除される不具合を修正しました。あ、そんな不具合あったんやな。なるほどですね。今月はスキル突破部署いませんと。いう感じですね。で、ランキング報酬配布しましたという感じですね。うん。イベント限定復刻、イベント復刻限定ガチャの開催、7月9日から16日の13時59分までとなっております。優勝限定1人3回星5確定ガチャやってます。祝う正月楽しけれで登場した武将がピックアップされてます。1人3回優勝石を消費してガチャをします。で1回3000なので、まあ9000石を消費してできるって感じやね。うん、おまけの点火ポイントはないですという感じで、ピックアップ部署の星5部署も、います。ピックアップ星5部署は確定じゃないので注意しましょう。星5しのちゃんと星5まりちゃんですね。はい、正月2024ピックアップガチャで、こっちはバレンタインの方かな。うん、双葉ちゃんとエリカちゃんの星5が、うん、出るガチャがありますね。はい、となってますと。で、勢力選択ピックアップガチャ来てます。勢力内の中であれば自由にピックアップ変更することができます。2体選べますね。うん、で勢力、1回選んじゃうと勢力は、変更できません。でガチャからは選択していない武将、勢力の武将も出ますって感じですね。うん、まあピックアップの子が出やすくなるよっていういつも通りですね。通常ガチャは初回10連無料、優勝限定ガチャは、初回優勝石半額、星5ピックアップ武将が出ればスキルレベル3で配置されますという感じです。で、祝う正月楽しけれで、登場したイベント武将が今回含まれるという感じですね。うん、てな感じかな。はい、イベント限定ピックアップガチャの開催、これは何や、誰のガチャや。あー、そうや、遠征イベントか、遠征イベントのガチャが来てますということで、前回ゆうちゃんが来てたやつですね。うん、これも、16日の13時59分までとなってます。初回10連無料、通常ガチャは初回10連無料を、優勝限定ガチャは初回優勝石半額、星5ピックアップ部署が出ればスキルレベル3といつも通りですね。で今回は防御タイプの梅ちゃんが来ております。読んでいきましょう。新武将ヨカユラリ梅はカウンターで相手の能力を大きく下げる防御タイプの武将です。解除カウンターでステータス減少耐性効果を解除し、呪いカウンターで相手の能力を大きく下げます。追加ダメージ無効とバリアで非ダメージをかなり下げたままカウンターで相手を弱体化できますと。まあ防御タイプであれね、何やったっけ、挑発もありつつ、うん、で攻撃してきた相手を呪いカウンターでステータス下げるっていう感じですね。で強奪もあるんか、なるほどね。はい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 、強奪はなんか相手のやつステータス上昇を奪うとかそんなんやったっけか。解除カウンター、あ、解除もカウンターするんか。ステータス減少耐性解除強化解除で、呪いカウンター呪い、強奪、挑発、追加ダメージ無効、バリア、うん、で追加ダメージ無効とバリアで自分もちゃんと防御タイプとして硬さもあるという感じですね。なるほどなるほど。
まあ今回のね、連合討伐戦には使えやんか。梅ちゃんって健介隊やもんな。使えないです。はい。まあ使えなくはないけど、まあ、ね、なるほど。その他と、織田家なんで、確か今回連合討伐戦が。うん。まあちょっと恩恵は受けられやんって感じかな。で、連合討伐戦開始と。で、期間はさっきと一緒、16日の13時59分まで。となっております。はい、事前準備期間や、合戦期間の区切りはなく、開催地はいつでもボスと戦えます。変更点がありますね。優勢勢力の指揮部署が大ボスに与える弱体化効果を変更。これはこの前読んだやつよな、多分。あのバリアじゃなくて被ダメージ上昇に変わったにやったっけな、確か。うん、その相手のボスについてるのが。うん。で、指揮部署がいれば被ダメージが上がるみたいな、確か感じだったよな。まあ、詳しくは前回多分やってると思うので。あ、ていうか、まあ、お知らせにあるので、そっちを見てください。まあ、大前提として連合の所属が可能。うん。途中から連合討伐戦には参加可能ですね。途中から入っても。はい。まあ、という感じです。この辺はまあ、一緒かな。お肉とかのやつも。うん。で、ボスの種類とかもね。うん。で、今回は織田家、その他となります。はい。って感じかな。多分、詳しくは本当に前回言ってると思うので、大丈夫やと思います。はい。遠征イベントの開催。まあ、これもいつも通りかな。うん。これも16日の13時59分までとなってます。うん。まあ3区間ありますので、その3区間を踏破するとお得な というかね、まあ豪華な景品がいろいろもらえますという感じですね。で、今回のボーナス、あ、これあれか、遠征のボーナスが梅ちゃんで、勢力的に言うと健介対浅井家がボーナスになってるから、まあ無駄じゃないわな。うん、なるほどなるほど。イベントアイテムドロップスにボーナスがつきますということなんで、なるほどね。まあ有利には進めれるってことね、梅ちゃん引けば。で、あとは、さっきこっち行こうかな、アップデート情報。あ、てかこれあれか、今から読むやつか、これ。前回読んだっつったけど違うな。連合討伐戦の、うん、調整ですね。優勢勢力の指揮部署を所持していると、対応する大ボスの被ダメージが上昇します。まあこれを前回、説明したよな、確か。バリアじゃなくて、被ダメージ上昇になった。被ダメージ上昇効果は、指揮部署が編成されていない状態でも発動します。勢力部署の指揮部署を複数所持している場合、それぞれが持つ被ダメージ上昇は復従、重複する。まあ、だから、ひなちゃんとクオンちゃんを両方持ってたら、有利ってことやね。うん。被ダメージ上昇については、指揮部署ごとに異なります。あ、クオンちゃんちょっと低いんや。で、ひなちゃんとたつみちゃんが 150%。で、プラス、ひなちゃんとクオンちゃんがいたら、これ、重複するので 200% になるってことでいいんやんな、多分。あー、なるほど。たつみちゃんはひなちゃんと上昇量一緒なんやね。だから、クオンちゃんはちょっとまあ、いれば結構有利になる程度、ちょっと有利になる程度か。50% なんで。なるほど、なるほど。で、勢力、優勢勢力の部署を1人編成するごとに、被ダメージが 5% 上がる。うん。で、特殊バリアはなくなりました。うん。小ボス未出現に大ボスに当たる効果を変更。小ボスがいない場合、大ボスへの被ダメージが 30% 上昇します。ということやね。まあ、だから、まあ、クオンちゃん、ひなちゃんが両方いたら 200% 上がり、でさらに、優勢勢力部署を入れると 5% 上がるので、まあ、だんだん上乗せされていくって感じね。うん。で、小ボスがいなかったらさらに 30% 上がるって感じか。なるほどね。前の仕様よりかは、まあ、ダメージは出やすくなってんのかな。まあでも、確かあの、前の時の仕様って相手攻撃力も下がってたよな、ボスの。今回多分それがないはずやから、相手の攻撃力が下がるっていうのが。うん。まあ、その分、多分、相手に、まあ、ボスにダメージは出しやすくなってるって感じなんかな。どうなんやろな、難しいんかな。まあ、ちょっと後で、まあ、触ってみやんとわからんな。で、最後、新編来ました。
これ前回さ、竜と虎やから、ひかりちゃんとね、みくちゃんじゃねとか言ったけど、なんかシルエットがあれだよ、ニコちゃんっぽかったよな。うん。まあ、ニコちゃんが虎なんかなっていう。まあまあ、見ていこう。はい。71、72がプレイ可能になりましたで、あらすじですね。鬼の国のと、かの国に眠る、とてつもなく大きくて小さな鬼の悲しい物語。なんか今までで一番よくわからんというか、ざっくりしてるあらすじやね。誰が出るとかもないんやな。あ、そう。大きくて小さな鬼の悲しい物語。なんか昔話みたいになるのかな。で、まあ条件は、法隆下切りすずめ編70の10クリアというのが条件です。うちはまだクリアしてないです。はい。新章開演ログインボーナスで、3日間各日スタミナが500もらえます。まあいつも通りですね。まあなんで1500もらえますね。全部ログインすると。で、お得なパック、いつも通り売ってますと。いう感じで、だいぶ走りながら、ね、お知らせ読んできましたが、まあ大体こんなもんかな。これはメンテナンスのお知らせなんで、まあ、OK やね。ということで、本編ですね。見ていきましょう。そう、これニコちゃんなよな、ここ。そう、だから、虎要素で一応、その前田圭司がちょっと、まあその虎はなぜ強いと思うっていうね、のがあるんで、まあそこなんかなっていう。確かこのニコちゃんもなんか言ってた、みたいな、ワンコちゃんが言ってた気がする。うん。まあまあ、それは一旦置いといて、下切りすずめ編ですね。前回、まあ、つづら鬼の正体が判明しまして、太田左近ではなく、土橋盛重やったかな。その太田左近を影で動かしてた、まあ、黒幕やったやつやね。が、まあ、あのつづら鬼の正体ということで。まあ、正体は分かったんやけど、うん、って感じ。で、まあ、詐欺の森ごぼうに向かってたんかな、健介君たちは。で、向かってて、で、詐欺の森ごぼうに着いたら、もうね、つづら鬼が暴れてて、つづら鬼と対峙しようとしたら、つづら鬼がね、なんと詐欺の森ごぼうをつづらの中に吸い込み、で、代わりに出したのが、太田城とかいう、なんか、むちゃくちゃなことをしてたんよな、確か。うん、で、多分そこで終わったんやったかな、68が。まあ、ということなんで、69ですね。8話あるので、まあ、半分の4話まで見ていきましょう。うん、で、今後ろに映ってたんが太田城やな、多分。なんかもうちょっと、上にこう、なってたはずやから。大きなつづらの中に、詐欺の森ごぼうを吸い込み、それと交換に太田城を取り出したつづらの鬼、土橋盛重。まあ、ここはあらすじやね、さっき言った。むちゃくちゃやな、お前。そのつづら鬼が次に取り出してきたのは大量の水だった。お前水攻め好きやな。前回もこれやったよな。また水攻め。うん、これまあさやな、辰巳ちゃんがやばかった時やもんな、前回。お兄ちゃん、ここはひとまず撤退撤退で、なんとか逃げれたか。ひどい目にあった。みんな無事か？全速で馬を走らせ、街道を退いた俺たちだけど、土橋盛重は追い払った時点で満足したのか、俺たちを追いかけてくる様子はないようだった。ヤタガラ死体は大丈夫だよ。最上衆も全員揃ってるわよ。しんがりを務めておりましたが、うん、健介隊にも賭けはございません。まあとりあえずなんとかなったと。そうか、しんがり助かったよ、アゲハ。これからどうするの、お兄ちゃん。あの詐欺の森もつづら鬼もそのままにしてはおけないな。まあそうよな、もちろん。とはいえ、手勢もそこまでではございません。最下の将で太田城攻めの支度を進める兵を合わせても千には届かないでしょう。千いかんぐらいか。援軍おればな。正直詐欺の森の総兵を当てにしてたところもあったもんな。
せやな、サギの森ごぼうごと持ってかれたでな。ごぼうは全部吸い込まれちゃったものね。ほんまにむちゃくちゃするな。中の人たちは無事なのかな。まあ前回吸い込まれたケンスケ君たちの例で言うとすぐ死ぬとかではないもんな。うん、多分俺たちが前に吸い込まれた時と同じだろうから無事だとは思うけど、うん、まあ、何が起きてるかちょっとわからん。このメンバーの中であのつづらに吸い込まれた経験があるのは俺だけか。あ、そっか、梅ちゃんと辰巳ちゃんやもんな。あと、うん、そっかそっか、その話も改めてしておかなきゃな。そういえばアゲハ、俺たちが吸い込まれた時つづらの外ではどうなってたの。まずはそのすり合わせから必要なようでございますね。まあ、ヤタガラスの2人とアゲハちゃんがね、そのつづら鬼を逃がさんようにはしてくれたよね、一応。うん、そうだ、お兄ちゃん、太田城はどうするの。出てきた方じゃなくて吸い込まれる前の方。最下層に戻る前にそっちも見てこなきゃな。で、これ前回言ってたやつよな、先に太田城に行かんかったことを後悔したみたいな。あとはカラス、スズメ、この辺りの土地に詳しい人って何人か手配できる。最下の署の中からでいいの、今いる中から。急ぎだし、まずは今いる中からで頼む。オッケー。あ、詳しい子は何人かいるけど草みたいなことはできないよ。物見を頼むわけじゃないから安心して。敵に見つかれそうになったらすぐ逃げていいから。そして俺はスズメたちが連れてきてくれた何人かにちょっとした指示を出して、かつて太田城があった場所へと向かうのだった。まあ見に行くわけね。うん、面倒なことになったな、それにしても。城、建物ごといけるんか。では太田城は本当になくなっていましたの。てか前回その詐欺の森ごぼうがあったやつ動画で見返したけど、土地ごと行ってるよな、あれ。なんかちっちゃい山みたい、小高い丘みたいな。そこごと行くんやって思ったんやけど。そう、太田城なくなっちゃったのよ。堀の内側はごっそりとね。その日の夜、鷺の森ごぼうから戻った俺たちは兵の準備を進めていた梅や太田左近、最下の将の面々を集め、今後の作戦を立てることになった。太田左近、城なくされたんやな、っていうか。なくなってもうたんや。いずれにしてもつづらに吸い込まれた鷺の森ごぼう、建物はともかく巻き込まれた剣女殿や僧侶たちは助けなきゃいけない。あ、そやんな、剣女ごと行かれてんやもんな。問題はその作戦に必要な戦力ですね。あんまおれへんやんな、戦おらんぐらいつってたし。酒井に応援を頼んでは。ケンスケ隊で足の速いものを見つくろえばそれほど時間はかからないはずですわ。そうだな、堺にはシノたちもいるし、無行さんたちも鬼退治に出てるはずだから、そっちと合流できるかもしれない。あー、なるほど。助けが天より舞い降りるまで、あー、いくとせかかろうか。何日かかんのっていう。その応援が鷺の森に着くまでどれほどかかるのですか。すごいな、ほんまに。ストレートに翻訳してくれる。そうですわね、境まで早馬で2日。ああ。そこから兵が来るまで、まず境に行くまで、その助けてくれっていうのに2日かかるのか。あ、半月といったところかしらね。結構かかるな、半月。まあ2週間ぐらいってことやんな。まあ今で言うと、いや、2週間ちょいか。ハニー、つづらのうちと外では。そう、時間のあれが違うよな、進み方が。うん。しまった。時間の進み方が違うんだった。そう。だって、あの時、アゲハちゃんたちが抑えてくれてんの、そんな何日もかかってないけど、ケンスケ君、ケンスケ君たち、あの中で何日か経ってたでな、もう。うん。俺たちがつづらに吸い込まれた時、外の時間では一刻、2時間も経ってなかったみたいだけど、
中では2日近い時間が過ぎていた。うん。外の1個が中の2日と考えると1日で、24日、12日で300日1年ぐらいそっか、援軍来るまで1年ぐらい過ごさなあかんのか、向こうで。きついわな。詐欺の森ごぼうにも牢城に備えた備蓄はあるでしょうけれど、スズメさん何かご存知ありませんの？そこまでは知らないよ。さすがにな、うん。応援の要請は出すにしても、到着を待ってはいられないわね。そうやな。せめて土橋森重のつづらだけでも破らないとな。して、つづら破りの秘策は？詐欺の森からの帰りにアゲハから外の話を聞いたんだけど、中と外のつづら鬼に同時に強い一撃を与えれば強制的に出入り口を作れる可能性はあると思ってる。あの時だから中と外のよしみさんがたまたま攻撃してた時やったよな、確かあれで出れたはずやから、いや、その可能性はワンチャンやな。そういえばあの時よしみさんが鬼を叩いていましたわね。そう、グセーメラを助けてくださったそう、ヨシミ様のお家流でした。だからあれたまたまないよな、マジで。え、つづらの中にも私がいたの？いました。どうしていたのかはわからないけどね。ミクやヨシミさんがつづらの中にいた理由にも仮説がないわけじゃないんだけど、それはおいおい確かめるとして、問題は同時となると、そう、スズラの内と外で呼吸を合わせる必要があるわけですか。そこ合わせる手段ないからな、本当にたまたまないよなあれ。それは三河に早馬を出して小波さんをお呼びするのが最善ではありません？九伝無料いける？小波のお家流九伝無料は念話の技だ。制限はあるけど、ある程度離れた相手とでも会話できるし、タイミング勝負の今回の作戦にはうってつけと言える。それでもつなぎがつくまでどれだけ時間がかかるか分かりません、ね、てか、そもそもそのコナミちゃんが来るまでどれくらいかかるかよな。コナミちゃんのお家流ならつづらの中と外でもお話できるの？それは分からんよな、正直。それも分かんないんだよな。だからリスクがでかすぎるんよな、分からん以上。うん、中に誰かに行ってもらわなあかんから。そもそも九伝無料も空間レベルで切り離されての運用は想定外だろうし、俺たちもそんな条件下に出会ったことなんて、いや、そんな状況が一度だけあった気がするけど。え？あったっけそんなこと。あの戦いじゃ九伝無料で呼びかけるなんて思いつきもしなかったもんな。え、どれ？え、浦島の時？え、あれってそうなんかな。だったらお姉ちゃん、どうやろう、違うかな、ちょっと思いつかんな。その連絡役、スズメとお姉ちゃんでやるよ。マジか。スズメさん。死にはそのような力が。いけんのっていう。ないけど。ないんやな。ないのか。ないけど、お姉ちゃんの考えてること、スズメだったらよくわかるから。まあそやな、カラスちゃんがやるって言うってことは、スズメちゃんもいないとあかんから。カラスもスズメのそんな手を握り、小さくうなずいてみせる。それに、最下の章で起きた騒ぎだもん。スズメたちも、お兄ちゃんたちの力になりたいよ。なるほど。カラス、スズメ。ああ、やっぱちゃんと責任感はあるんやな、そういうとこに。さすがに。結局、
確実な策は見つかりませんでしたわね。篠谷しずくの偉大さがよくわかるよ。最近あの二人おらんと進めること多くない？これ結構しんどいけどさ、この二人がいない中での作戦。前回もそうじゃない？立山編も花坂立山編も確かおらんかったよな。詐欺の森ごぼうがつづらの中に吸い込まれて3日、その間に俺たちにできる限りの戦力を集め、土橋森重が今日移した新太田城 とでも呼ぶべき城へと兵を向かわせることになった。なら健介ちゃん行ってくるわね。よしみさんよろしくお願いします。そんな新太田城攻めの指揮を引き受けてくれたのはよしみさんだけど、本当に私でよかったの？土地のすずめちゃんや大国を預かってるアゲハちゃんの方が。大丈夫だよ、太田衆も総兵の人たちもよしみさんの指揮なら大丈夫だって。グセーメも連合では前線で戦況を切り開きとうございます。まあ戦いてえってことやな。うん、実のところこのたった数日で吉見さんは最下の傭兵や左近率いる太田衆、詐欺の森を離れていた僧兵たちに至るまで、種々雑多な勢力とものすごく仲良くなってるんだよな。まあ、やっぱそこ人望よな、この吉見さんのこの溢れるなんかいい人オーラというか、この人望ね。うん、そういう突出したコミュニケーション能力がたった一台で、ああ何やったっけ、これ何やったっけ、出話やったっけ、統一を成し遂げた最上義満の力の源なんだろう。出話、うん、なんかそんなやったよな。むむむ、わかったわ。だったらお姉さんに任せてちょうだい。あとやっぱ基本ポジティブ思考なんもいいよな。うん、その暗いことをあんまり言わんっていう。うん。我らが太田城を取り戻すぞ。おのおの方、奮戦召されよ。御坊の同胞や賢女様をお救いするのだ。死に場所はここである。ああ、いるね。うわあ、早くない？やられんの。この大水はいかんとも。引け引け。いやもうこいつも分かってんのよな、そのとりあえず水出しときゃええやろみたいな。我らが何のお仏の加護があればこの程度の水ゴボゴボゴボ。やめとけやめとけ。あ、御仏か、御仏の加護か。ああ、せやな。衆と総兵が勝って出てくださいましたが、詐欺の森の城壁の前にあの水が厄介でございます。声やなあかんのが多いな。本当、あのお水どこから持ってきてるんだろうね。持ってきてるとかじゃないんやろうな、多分。寄せてもそろそろ限界のようですが、引かせますか。そうね、今はあのつづらの鬼に勝った気になってもらいましょう。ああ、はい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 、そういうのも大事か。やっぱ頼んだわよ、ケンスケちゃん。お、なんかあんの。新田様、こちらです。ここが名優よ、一体ここに何が。新太田城の攻略をよすみさんたちに任せ、俺たち別動隊は木野川の下流のとある場所を訪れていた。何でしょうこの違和感は。川の水かさが。ああ、こっから取ってんのか。そう、普通なら下流に向かうにつれて増えていくはずの水量がある一点を境に目に見えて減っていたんだ。じゃああのつづらの鬼はここでせこせこ水汲んでるわけか。
ですね。まるでどこか別のところに吸い込まれているように。なるほど。まさか。おとぎ話だとつづらの大小の二択だけど、つづらは大小の二択だけど、かの鬼には第三のつづらが。もう一個あんの。川の一角に沈められていたのは蓋が開いたままになった中くらいのつづらだった。あーなるほど。それを開けっぱなしにすることで水をほぼ無限に供給できるってわけか。それが意図的に仕掛けられたものなのは、穏やかに流れる木の川の水を吸い込み続けている様子からも明らかだ。ハニーはこれを探していたのですわね。なるほどな。撤退を余儀なくされた鷺の森ごぼうの一件の後、太田城の様子を見に行く前に頼んだ調査は、この三つ目のつづらを見つけるためだったんだよな。あーなるほど。あのヤタガラスの子たちに頼んだやつか。中くらいのつづらで吸い込んで、あの大小のつづらから吐き出すんだろうな。そりゃ水が尽きないはずだよ。これだけの大きな川ですものね。なるほど。では我らは再びかの地へ。そういうこと。キエさん、そのつづらの中とやらに無事につける保証はないですしね。お任せください。俺の言いたいことを察してくれたキエさんは、腰に刺さった2本の刀を組み合わせると。え、そんな刀なん、かっこよ。我が身ある限り、伊達とそれに連なる者を傷つけること、へえ、まかり通らんと知れ。合体するんやこれ。亀甲縁武人。あ、お家流かなら行くぞみんな。あ、入るんや。承知。カラスさん、はぐれないように手をつないでまいりましょう。そ、お家流の効果がわからんな。見た感じなんか防御力上がりそうやけど。みんなの防御力上げてくれそう。どうなんやろ。俺と梅、辰巳ちゃんにキエさん、そしてカラスの5人は木の川の水を吸い込み続けるつづらの中へと飛び込んでいく。これだいぶでもかけよな。これがつづらの中ですの。ああ。キエさんの結界はどうやら木の川が吸い込まれた水の流れに対しても有効なようだった。あ、結界なんや。へえ。闇の中で感じられるのはゴーゴーとなる水の音と繋いだ梅の手の、ぬくもりだけ。なんかその結界で包んで守ってくれてるみたいな感じなんか、バリアーみたいな。前のつづらの世界は過去の関東だった。今度の世界はどうなってるんだろう。違うんかな。つづら鬼、箱庭の主たる土橋森重の思うがままの世界なのか、それとも誰かの記憶を下敷きにして作られた世界なのか。後者だとすれば、鷺の森ごぼうを丸ごと取り込んだ世界は。盟友よ。なんや。やっぱその賢女たちの何かってこと。彼方に望む輝きこそ我らの光明である。あ、見えてきた。ここはケンスケ殿。闇の中から光の中へ。目が慣れるよりもはるかに早く響くのはキエさんの警戒の声と鋭すぎる殺気だった。え、最初の一撃はお家流の結界が防いでくれた。あ、やっぱそういうことなんや。そしてそれに続く2撃目を放ってきたのは、うわー終わる。うわ、気になるなーマジで。あ、それあとガチャか、ガチャがあるんやね。ここで終わるとこやったわ普通に。あー、でもどうやろうな、時間ちょっと長いし、後半にガチャ引いてもいいな。これ多分続けて取るやろうから、うん、これも選択できるから。まあでもここはせっかくやし、あーでもしのちゃんとまりちゃん
ってケンスケタイヤだっけか。あれマリちゃんってケンスケタイヤか。ケンスケタイヤな。あー、じゃあせっかくでこの二人にしようかな。うん。でいいか。で、まあ詳細はもうミンクていいような、前回っていうか前に見とるはずやから。で、あとは梅ちゃんか。まあいっか、ガチャ引くか。うん、ちょっと待って、こっちじゃないな。覚醒させるとあ、いいね。もうね、やっぱ季節も夏なんで水着ということで、一足早い水着をね水着が来たわけやね。解除カウンター12ターン、基本攻撃を受ける際相手のスキルを解除する。で、適用されているステータス減少耐性を解除して、で、相手に適用されている上昇スキルを解除と。呪いカウンター12ターンで、その呪いの効果が HP を除いた全ステータスをマイナス 50%、 10ターン継続。強奪、相手に適用されているステゾーカ回復バリアを解除し自身に適用しますと。うん。適用できないスキルがある。支援力に影響される効果は自身には適用できません。解除できないスキルは自身に適用できません。自身に適用した、スキルのターン数は初期化されると。挑発12ターンと追加ダメージ無効7ターンとバリア10ターン、非ダメージマイナス 35% と、まあ、しっかり硬さもありますよって感じやな。まあそうね、これ前回のゆうちゃんとかも出んのか、それがちょっとわからん。あ、いないかこれ。いないっぽいな、前回のゆうちゃんは。うん、いないな。まあなんで梅ちゃんやね、とりあえずはい、狙っていこうかな。まあいや、さっき梅ちゃんから引こう。ダメか。ワンワーリム来るなって言ったって、お待たせ。ほう、付き合ってあげる。さあ夫殿、しっかり私だけを。まあでもやっぱ夜か、夜やな。で最後にこっちはね、うん、この二人をピックアップしてるので、俺確か持って出ないよな、覚えがないよな持ってたらちょっとまああれやけど、いいでしょう。あー、マジで出やんな、ほんまに。これからはずっと、なんか気のせいかな、このゲームなんかガチャ出にくくなった気がするんだよな、前より多分気のせいやと思うけど、なんか最近、この前貞子ちゃん出したぐらい、出したか、あのウェディングイベントで、それぐらいか。まあまあまあ、でも出てるだけマシなんかいいでしょう。ということで、今回はここまでですね。で、次回は、後半ですね。まあ多分このまま撮ると思うけど、後半やっていきます。ということで、今回はここまでとなります。ありがとうございました。またお願いします。